9日午後9時15分ごろ、千葉市稲毛区村農町のマンション一室で、この部屋に住む平山レイラン、オブラン、さん、20、が死亡しているのを千葉北署員が見つけた。首にはあざがあり、同署は10日、知人で同市美浜区、自称アルバイトの男、30、を暴行容疑で逮捕した。千葉県警は司法解剖を行い、平山さんが死亡した経緯を調べる。当初の発表によると、男は9日、平山さんの部屋で、平山さんに何らかの暴行を加えた疑い。調べに対し、容疑を認めているという。当初によると、平山さんの知人女性から、平山さんから、自殺をほのめかす LINE のメッセージを受け取った、と通報があり、同署員が平山さん方を訪ねた。玄関は施錠され、平山さんが寝室で仰向けに倒れており、着衣の乱れや部屋が荒らされた形跡はなかった。男は親族宅で見つかり、逮捕された。